はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。ゴンゲンです。それではラグランジュポイント、実況の続きをやっていこうと思います。で、前回はですね、ランド1をね、まあ、ぐるっと回りまして、エンゼル部隊のね、まあ、生き残りたちに会ってきまして、人生用のシャトルボディっていうね、防具を作ってもらいまして、その後にね、このコーンエリアまでやってきたところで、まあ、終了したんですけれども、まず実況外でね、少しレベルを上げまして、ジン・アストロ・デニスがランク43で、リタさんがランク42までね、上がってますね。それで、まあ、今回はですね、まあ、このコーンエリアをね、探索しに行こうかなと思ってるんですけれども、ピコ、南クルーザーステーション、西の島レジャーセンター跡、南の島イシスホテル跡ダピコ。サイボーグ部隊のコーンベースは水路の西の外れダピコ。ガイドロボだから何度でも言うピコ。ということでね、まあピコがね、いろいろこう行ける場所を案内してくれるんですけれども、まずは飛行機に乗って南の方をですね、この建物がホテル跡かな。まあ行ける順からね、順々に行ってこようかなと思ってるんですが、なんかいっぱいいますね。まあだいぶねお金も稼げたんですが、まあこの先もねかなり、まあ、武器合成とかでお金とかも使うんで、まあガンガンね戦っていきましょう。まあ受けるダメージは大したことはないかな。うん、OK ですね。お、ジンがランクアップですね。44になりました。じゃあまずはホテル跡から行きましょうか。まあ、ちょっとね、実況外でレベル上げをするときに、この施設をね、活用したんですけれども、一回だけね、ちょっとぐるっと回ってみた感じなんですが、お、リタさんもランクアップしましたね。まあ、ここは単にね、こう、アイテムがあるだけなんですが、まあ、行けるところはね、全部回りたいなと思いますので、行ってみましょうか。ビッグアーム。結構デザインかっこいいですね。まあ、ヒットポイントの心配はあんまりないんですけれども、やっぱりバッテリーの心配がね、あるんで、まあ、引き際が肝心というかね、そんな感じがしないでもないですが、マウスバード、混乱に注意ピコーと、まあ、敵がどんな攻撃をしてくるのかっていうのをね、まあ、ピコが教えてくれるんですけれども、このアイテムはまだ取れないので、まずは左にある階段を下りたいのですが、あ、出たブルード、こいつがなんか必殺の一撃みたいなのをね、たまに繰り出してくるんで、ちょっとねダメージに注意なんですけれど、うん、普通の攻撃かな。よし、まずはこの階段降りましょうか。これは何ですかと。あ、ガイアアーム。ガイアアームはまあとりあえずアストロかな。アームですよね。うん、装備しましょう。なかなか戦闘が多いな。まあ、戦闘が多いということは、まあ、それだけね、バッテリーを、まあ、武器を使って消費するんで、大丈夫かな。バッテリー半分攻撃をね、してくる敵もたまに出るんで、ちょっとね、気をつけたいんですけれども。
まあ1体だけならば普通に戦えるでしょう。まあバッテリーパックはね、あのアイテムで買い揃えてはあるんですけれども、結構ね買いに行くのが大変なんで、あんまりね使いたくないっていうのが正直なところなんですよね。まあポテトタウンかあのオレンジキャンプにね行くしかないんですが、そこまで買いに行くのもね結構遠いんで大変なんですよね。もうちょっと歩くだけでもエンカウントですね。まあ混乱とまあ防御力を下げてくるだけなんで、まあそんなに嫌な攻撃ではないかな。ここはと思ったら戦闘ですね。ダメージが500ぐらい。まあリタさんも結構ねヒットポイントが高いんで大丈夫ですね。とアイテムありますね。ロボパーツ。まあロボパーツは売却してねお金にしちゃってもいいんですが、あマルチミサイル、これは戦闘用のアイテムですね。まだ先がありますよね。これもまあ A ボタン連打でガーッと戦っちゃいましょう。ほぼ一撃で倒せるんで楽ちんですね。上り階段かな。ここはなんだ。ちょっとマップが分かりませんでしたが、ブルードを先に、よし。一冊食らうと3000ぐらい持ってかれるのかな。部屋がありますね。またアイテム、あマルチミサイル。マルチミサイルどのくらい持ってるんだろう。2発。まああんまり持っててもね、あのアイテム持ちきれなくなっちゃうんで、まあ数が多いときは使ってみますか。特にあのブルードとかね3体出てきたときは使った方がいいかな。まあその分バッテリーもね消費しないで済むんで。結構敵がね落としたりもするんで、まあ機会があれば使っていきましょうか。いやーいっぱい戦闘できますね嬉しいんだか悲しいんだか。一発では倒せない。なかなかたどり着けませんね。まあビッグアームに使うのはちょっともったいないかな。よし。ここは2つアイテムが、マルチミサイル、マルチミサイル。ここは何でしょうかね。ミサイルしか置いてないのかな。まあとりあえずホテル跡はこんなもんかな。残りのバッテリーが5000ぐらいかな。すいませんでした。お、デニスがランクアップ、約5000か。まあとりあえず帰りましょうか。相変わらずねあのダンジョンから脱出する、まあ、アイテムとかがないので、あこれは
ミサイル使いましょうか。まあ、多分一撃で倒せると思うので、スピードが速い人が使えばいけるはずですが、ダメージ2000でかいですね。楽。まあ、さっきのね、あのブルードが多分戦闘後にね、たまにマルチミサイル落とすんですが、まあマルチミサイル使っていきましょうか。うん、これで倒せたかな。大ダメージ食らうよりはまあ安いかな。もうあとは行く場所がないので、ただ出るだけですね。ふう。帰りはサクッと帰りたいんですけれども、ビッグアーム2体、まあ普通に戦いましょう。うん、約5000ぐらいか。あのアイテムはもう取ったんで、うん、単純に出るだけですね。よし。帰り道、なるべくエンカウントしたくないなと思ってるんですが、そうはいかないのがこのゲームですね。ブルードはやっぱり硬いですね。ん、残った。まあ大丈夫でしょう。よし。では出ましょうか。そしたらさらに南に行きましょうかね。いっぱいいるな。ヒットポイント吸収に注意。了解です。うん、まあ地上の敵もほぼ一撃でいけますね。一応マップ見ましょうか。まあ、端っこにいるんでね、あんまりこれといってめぼしいね場所もないんですが、すぐ南に見えるのが、クルーザーステーションですね。ここですね。お、サイボーグいますね。水路の西にはかつて医療センターだったビルがある。水路の北の島にはレジャーセンターだったビルがある。だが今はどちらもバイオ軍の基地になってるぞと。なるほど。行くのか、気をつけろよ。仲間の竜も調査に行ってまだ戻らないんだ。竜、じゃあ竜探しに行きましょうか。とその前にここにもアイテムがポツンとあるんで、あ、ここも敵出るんですね。左にいるのがキャメル。うん、クラッシャーはまあ大丈夫かな。あったあった。あのアイテムをねちょっと回収したいなと思ってるんですけれども、やられなキット、まあ、防御力が上がる能力なんですが、多分このパーティーでは使えないと思うんですよね。使えませんね。リタさんはもう回復ぐらいですからね。うん、誰も使えませんが、まあ、とりあえずねアイテムの回収は OK と。
ここのフロアだけ敵が出るのかな。マウスバード、さっきも出ましたね。これは一回帰った方がいいかな。まあ戦っていきますけれども、一回回復して医療センター行った方がいいかな。お、アストロランクアップ。それとも今回はここでドホが起きるべきか、非常に悩みどころですね。まあ、とりあえずじゃあホバープレーン乗って、今16分ぐらい。そうですね、まあちょっと遠いですけれども、左上の方に映ってるのが医療センター棟かな。まあとりあえず今回は一回ポートに戻って終了しましょうかね。ちょっと長くなっちゃうかもしれませんので、一回帰りましょう。バッテリーもね、ちょこっと、まあ、減ってますんで、満タンで向かった方がいいかな。じゃあ、ポートに戻ってきましたので、まあ、とりあえず、今回はここでセーブして、終了したいと思います。お金はどのくらい稼げたのかな？だいぶ稼げましたね。8万いいですね。まあとりあえず今回はここで止まってセーブして終了しましょう。セーブ。まあランクもね上がりましたからね。はい、ということでね、今回ここまでご視聴いただきましてありがとうございました。次回もね、頑張ってやっていこうと思いますので、よろしくお願いいたします。それでは、ゴンゲンでした。